蜀の猛将関羽、曹操をして配下に望ませたほどの英傑、世に軍神とも称されるその武威が天下を大きく震わせる。関羽は慶州から軍を率い北上、平立の要衝繁城へと進攻した。繁城を守る宗人宝徳らは奮戦するも、関羽はこれを圧倒。救援に向かう右近の到着を待たず、繁城は陥落した。勢いを得た関羽はさらに北上、一息に曹魏の本拠許昌を目指す。この動きを察知した右近はすぐさま率いていた軍を展開。撤退してきた宝徳らと合流すると、深夜に急増の防衛戦を成した。迫る軍神、陣は敗水、状況はまさに窮地そのもの。ならば今こそ磨ききた武勇と軍略を示す時。武金、宝徳、二人の猛将が完全と軍神に立ち向かう。本文を全うしよう。宗人殿とはこの地で落ち合う約束。まだ来客はね。あなる。が、十二課の増援も到着し、今は友軍を援護し、宗人殿を待つ。配信
の地に着け。着けなさい。命はないと思え。この道、一つ進むのに勝ったと思うなよ。敵将、宝永明が討ち取った地の魂。行くぞ。
あとは俺に任せとけって。その首もらい受ける。いざ。この調子で励むといい。すべて倒す。
子の子が現れるとは。今回とても遅いぞ。私たちも攻勢に転じるぞ。我れ、お前を倒せ。一人で残る。我が気力は餌食になれたうち。戻って策の練り直しだ。
接したぞ。敵将王黎明が討ち取った。お見事、見せつけてくれますな。それがしも礼を申し上げる。この恩は以後の忠勤と戦勝にて報い。敵将王黎明が討ち取った。